よし、くたばれ。この程度か。何人もいらねえんだよ、魔王なんて。とんだ腰抜けの集まり。うるーお前らを体力なんざいらねえ。予感か。あの程度だ。地獄なら何度も言ってきた。優勢だ。裏切り者が全ての元凶だぞ。何人もいらねえんだよ、魔王なんて。お前らを体力なんざいらねえ。とんだ腰抜けの集まりだ。そうか。裏切り者が全ての元凶だぞ。お前らじゃ何も面白くねえ。はあ、行くぞ。はっはっ。おりゃてめえ。あらよっと。帰らせないよ。おりゃやれ。和の国を開国せよ。だから僕はこの国を開国するんだ。止まってもらおう。あらら、ちょっとごめんな、あんちゃん。お前らじゃ何も面白くねえ。お前らじゃ何も面白くねえ。大海賊時代はもうおしまい。平和で自由な時代が来るんだよ。誰に口を聞いてやがんだってめえ。潰して圧死させてやるよ。はっ。うわお前らじゃ何も面白くねえ。
の国を開国せよ。